おはよう、ちゃんくん、ぽんちゃん。今日の増加のアレンジはこのような感じです。ちょっとこっち見えないね。毎日ちょっとずつ変えています。ぽんちゃん、スリスリしてると真っ黒だよ、そっちのカメラ。今はまだ6時44分ということで、空はまだ太陽が微妙なところにいますからね。だから日が当たるとなので、このほかほか、電子カーペットプラス太陽できっと気持ちいい感じになるでしょう。お二人ともここでくつろぐようになるかな。じゃんくん、そろそろ日が差すと思うよ。じゃんくん、
よいしょ。のんちゃんも暖かいマットの上に座ってまーす。ポンちゃんは外が気になるのね。このアングルだと綺麗かな。ポンちゃん、ポンちゃん、振り向いてくれません。じゃあカメラの方から行きますよ。ちょうど日が昇ったあたりで雲が出てきちゃったね。ポンちゃん、今ポンちゃんはこのほかほかマットで暖を取りながら太陽を待っています。じゃあほんとはここで日向ぼっこのつもりだったんだもんね。そしてジャン君の順番待ちしてたんだもんね。雲が晴れるといいね。ポンちゃん譲るの偉いね。はい、ジャン君が座りました。ポンちゃん意外と寒いのに強いんだもんね、君はね。なんだって夜中寒い、向こうの部屋行けるからね。そうだね。昨日の夜中はポンちゃんが隣の部屋まで開けて入ってしまったようです。これはちょっと対策となんかいろいろしないとね。開けられなくすると多分ね、爪で引っかいちゃうと思うんだよね。どうしたもんかな。でもね、それまでポンちゃん止めをさ、棒でやってたでしょ、で人間は開けられるけど、ポンちゃんにはちょっと開けられない程度。あれ、ポイントちょうどよかったよね。ずっと開けなかったから、爪に引っかかれてもいいような、なんだあの枠みたいなやつ、プラスチックの、あれはちょっと買ってこよう。そうですね、ポンちゃん。ジャン君はいたずらしないんだもんね。でもきっと開けた後は入ってるから、ね、ポンちゃんが開けてくれたら行くんだよね、きっとね。でも昨日ね、ベッドでずっと寝てたっぽいんだよね、ジャン君。だから気づかなかったのか、行ってまた戻ってきたのか。そんなに興味はないかもね。あとは寒いの嫌いだからね。さあ、ちょっとまた少し手を入れていきましょう。
はい、日が当たってるよ。はい、で、これで、はい、来た。されました。食べられる？美味しい。Thank you.